も、良平です。はい、今回は森林の邸宅を壊したいと思います。なんかちょっとサバイバルで始まっちゃったので、ちょっとごめんなさい。で、今クリエイティブになってちょっとアイテムを持ってきました。ちょっと今壊してないんですけど、全然後の方で壊してきますから、ちょっと待ってください。アンシロポーションを飲んでちょっと明るくしました。クリーパーを爆発させます。TNT も爆発させます。はい、これで爆発させます。ボロボロになりすぎました。はい、燃やしてます。森林の邸宅はだいたい木造なので燃えるから燃やしてます。今ちょっと試してるんですけど、炎を爆発させたら消えるかって試したんですけど、爆発しました。あとなんか浮いちゃってるのはカーペットのせいなので許してください。ゾグリンとかがいるのは自分でスポーンさせたのでちょっと気にしないでください。はい、今ちょっとボロボロにしてるんですけど、どんな感じか見てみましょう。いや、上はボロボロじゃないので爆発させます。この大量のクリーパーを爆発させます。はい、今爆発してるんですけど、ちょっとなんか仲間で死んでいます。これ暗視が切れるからちょっと飲みます。暗視のポーションを飲みます。はい、もう1体です。殴ってから爆発させました。でもそんな穴開いてないので TNT で埋めます。炎もつけておきます。意外と楽勝に壊せるから。はい、チャンネル登録してください。もうすぐ終わるので。はい、終わり。